この間もちょっとある事業でちょっとこの地域の所得を調べたんですけどね、あ、これだけあるんだなというのを実感、数字で実際見ることができてですね、今 150% アップっていうのはなんざら嘘でもないのかなという思いがあります。対馬全体といいますか、一部の地区ばっかりじゃなくて、やっぱこうみんなで取り組み始めて、やっぱイスボの回復いうですか、やっぱそれがもう一番私のこう願望を言いますか。だからお呼びがあれば、いろんなところで桃園の大事さ、大切さを語っていきたいし、なおかつ大事な水産資源を上手においしく食べましょうという活動を続けていきたいと思ってます。満島町漁業協同組合の平間敦と申します。当漁協は九州本土と韓国の間の対馬海峡に浮かぶ国境の島対馬の中部に位置しており、島の周辺海域ではイカ釣り等の一本釣り漁業が、島の湾内ではマグロ養殖業が盛んに行われています。浜の活力再生プランは平成26年度に開始し、収入向上については養殖マグロとヤリイカのブランド化、鮮度保持、食害対策によるひじき等海藻類の増産などに、経費削減については減速航行や省エネ機器導入による燃油削減、セーフティーネット加入促進などに取り組み、現在第2期の3年目の取り組みを進めているところです。こうした取り組みを進めてきた結果、第1期の構成員の総所得は基準所得5億2600万円から、最終年度の平成30年度には8億円余りと 152% の向上率を達成しました。特に養殖マグロ、トロの花の取り組みが成果を上げており、所得向上の大きな要因となっています。それでは当漁協の取り組みのうち、クロマグロ養殖、藻場保全活動、未利用魚の有効活用の3つについて、それぞれの主担当者から紹介させていただきます。西山水産の代表取締役の西山でございます。また一方では漁協の理事も務めさせております。どうぞよろしくお願いいたします。この地区は昭和50年代からハマチ、マダイ、またヒラマサ、そしてトラフグ、いろんな養殖に取り組んでまいりました。それもその中で漁価の低迷、餌の高騰とかいろんな要因が重なって、なかなか利益が出ないという時に、この平成9年にマグロという一つの大きなキーワードがあって、それで私がそれに携わることによって、我々個人でもなんとかやれるんじゃないかなという確信が持てましたので、平成11年に私を含めて4名でスタートいたしまして、まあ1台2台の規模で、まあ手探り状態でしたね。それで平成13年に長崎県の方からブランド化してみたらどうでしょうかっていう提案がありました。それで6名で、まあ組織を立ち上げる、それでまあブランド化しようということになりました。自然とトロの花っていうそのネーミングになったという、そういう記憶をしております。水産庁の事業で、当時平成13年に中核的漁業者育成事業というのがございまして、この今使っている直径20メーターの生けすに一段大きくすることができました。これが我々トロの花の事業拡大に大きく寄与しているっていうのが事実でありました。この事業っていうのは本当多い、助かりました。平成13年に初めてマグロ出荷を始めた時に、当時の築地にマグロをブロックにした状態で生産者連れて仲卸市場を回りました。試食していただいた時にですね、これでは東京では売れません。我々生産者は当時はその油をたっぷり乗せれば売れるもんだ、そういう認識しかなかったもんですから、皆さんショックでなかなかこう
食事も喉に通らなく、諸下鉄島に帰ったという苦い経験があります。そのやっぱり東京は赤身を重視する食文化ですから、メリハリのついたマグロを作らないと絶対売れませんよ。赤身はやっぱり鮮やかな中トロ大トロ、こう明確に分かるように、それを目指して1年間改良してまいりました。それでまあ1年後にまた同じ築地にマグロを持っていた中で試食、そしてまあ資格で見ていただいた中で、うん、これならなんとか売れますよという、そういうちょっとお褒めの言葉をいただいて安心して帰ってきた、そういう経緯があります。ブランドっていうのは信用ですから、トロの花を買えば絶対間違いないっていう、そういうやっぱり信用をつけるためにはまだまだ技術的にも我々は目指すところがあるんじゃないかという思いで、日々生産者ともいろいろああじゃないこうじゃないという話をしながら現在もマグロ養殖に取り組んでおります。やっぱり所得向上、利益が出ないと継続はできないわけですから、だからその浜プランの活用も多少なりとも我々トロの穴グループはいただいて今に至っているわけです。だから今後もこういう浜プランというのを大いに活用しながらですね、さらなる飛躍をできたらという、そういう考えを持っておりますけど、従業員社員にしても給料が上がらないとやる気を失うわけですから、だから私たち経営者だけが儲かるんじゃなくて、雇用される側も恩恵を与えていかないと絶対伸びないと思うんですよね。それがこの地区は少しは結果として出てるんじゃないかなという思いはありますけど、我々私をはじめ零細漁業者の集まりでトロの穴生産者協業会という組織を作っておりますが、今後やっぱり大手と競合していくためには、我々零細のこのトロの穴が一つの大きなやっぱり組織、もう少し先を言えば一つの会社にしていくことによって、大手といろいろ競合してもなんとか太刀打ちができるんじゃないかという、そういう考えを持っておりますが、これは私が今言ったからといってすぐにできることではありませんので、今後この地域の我々の後を継いでくれる次世代のリーダーにその私の思いを伝えながら、我々が現役を引退したときに10年後20年後にまたさらなる組織ができることを私は楽しみにして、今現在進行形でこのマグロ養殖に取り組んでいるところでございます。こんにちは。鴨居地区モバ保全組織の代表の築木です。今から鴨居地区におけるモバ保全いすみ駆除の取り組みを紹介します。平成28年のことですが、磯焼けの状況や地域の生育状況を調査したところ、海藻を食い荒らす直売魚の存在に気づきました。どうかして地域などの海藻類を守ることができないだろうかと、いろいろ取り組みを始めています。鴨居地区モバ保全組織の素潜りグループで、磯場の清掃の傍ら直売魚の生態を調査し、イスズミ類をまとめて取る方法を考えました。そして実践したのがこちらの方法です。まずイスズミの魚群がいる大きな岩の周り、防波堤周辺を刺し網で囲います。次に漁業者が素潜りで刺し網の中に入り、森でイスズミをつきます。すると驚いたイスズミが刺し網にかかり、まとめて取ることができました。平成28年に始めたこの方法は効果を発揮し、島内の他の漁業集落にも広がっています。右のグラフの通り、鴨居地区では平成29年には1367尾、平成30年には863尾を捕獲しております。平成28年にカジメの種苗をカゴの中で囲ったところのこの映像でございます。この取り組みを始めてから海域のところどころにひじきが芽吹き、徐々に活動の
成果が現れてきております。現在はご覧のようにいけすでカジメ昆布の中間育成も行っており、今後の海藻生育の追跡調査も行いつつ、引き続き対馬の藻場再生に取り組んでまいりたいと思います。そうですね、やっぱみんなをどうまとめるか、それが一つの、なかなか個人個人ですね、やっぱいろいろな考えもありますし、少しやっぱ時間がかかったけど、やっぱみんながよくついてきて頑張ってくれるしですね、それが自分たちのグループの誇りだと思っております。初頭はですね、やっぱ対比ですか、そのあたりに向けておったんですけど、その後にマルトフさんがこうして、食用にですね取り組んで、本人の頑張りでですね、やっぱ食用にこうするように、本当私たちももう感謝感激というか、そのような感じですね。イスズミをどうして有効活用しようかと思った、その理由について話したいとお話しさせていただきます。イスズミが食べる餌は、海の中で減っていく海藻なんです。その海藻も減っていってしまってて、そして他の魚たちも減ってしまってます。海藻がなくなるとイカの産卵する場所もなくなっていってます。でそれで、公費を使ってイスズミを駆除されていることに気づきました。でそのイスズミはどうなってるんだろうと思った時に、イスズミは焼却処分とか堆肥になってるという話を聞きました。主婦の私はもったいないじゃないかと思いました。それでじゃあ匂いを消して毒がないイスズミだから美味しく食べられるんじゃないかと思って挑戦をし始めました。匂いがすごくして身からですね、何とも言えない匂いがしますよね、で食べる他の食べるさ、美味しく食べれる魚がいっぱいあったっていうことも、食べない理由の一つだったんじゃないでしょうかね。イスズミのそのメンチカツだったりとか、それからハンバーガーに挟む、パテだったりとか、それとかミートソース、それから唐揚げ、そして、スミレ、対馬の郷土料理の煎り焼きの具材に使うことだったりとか、それからちょっと常温でも保存が効くおつまみみたいなものも開発しました。はい、イスズミの臭み取っていきます。皮下の血合いの部分を取っていきます。ちょっと美味しいお料理に変わります。この辺りでいいと思います。はい、この状態でお料理に使います。じゃあ切り身で切っていこうかな。じゃあ今日はイスズミの美味しい蒲焼き風にしたいと思います。で切り身を切って、はい、対馬、はい、伝統の給食に、供給したソースケ、私ソースイスズミにソースケっていう名前つけたんですけど、ソースケのメンチカツを頼んでくれる人がたくさんいらっしゃいます。でメンチカツについてはですね、冷凍を地元スーパーで販売してたらもう売り切れ、すぐ売り切れてしまったり、ここまでですね、買いに来てくださるお客様もいらっしゃいます。去年だったら7トンですね。7トン使用しました。応募したきっかけはですね、イスズミを食べてもらう手段になるんじゃないかなと思いました。知名度が上がることはすごく大事なので、とにかく知名度を上げるためにもよし出品しようと、はい、そこでイスズミを活用した食品が知られることで、はい、有効利用がさらに進むんじゃないかと、はい、そのためにちょっとイスズミの食品の知名度を上げたいと、はいはい、それが動機だったんですね、はい、そうです。最初はですね、いやイスズミやなんか
ダメやろって言われてました。フィッシュワンに出る時もそうだったんですけど、もう無理無理っていう感じでした。あのフィッシュワングランプリでそのグランプリいただいたこともあったりして、周りの風が変わったのは感じます。で、うちの満島町漁協の組合長を味方につけたのも大きな要因だと思います。周りの風を変えるためにはまず自分のところの組合長を味方につける。だから組合長にはですね、あのいろんな商品の試作ができるたんびに持っていきました。 ですからあの消費者の皆さんに一番訴えたいことはですね、1ヶ月のうち1食だけでもそういう未利用魚だったりとか、うん、そういうお魚を使っていただいて食卓に出していただくと CO2 も抑えられるし、フードマイレージ指数も抑えられるし、そして地産地消、特に対馬の人が対馬のお魚を食べてもらえればですね、長崎の人が対馬のお魚食べてくれたら、九州の人が対馬の魚を食べてくれたら、あの本当それは島全体にもいいし、日本全体地球規模で見た時も大事なことじゃなかろうかなと思ってます。